ご視聴ありがとうございます。今回はストレート3扱いのトルクレンチアダプターデジタル式をご紹介。ラチェットやブレーカーに取り付けて使うデジタル式のトルク測定器です。こんな感じにリアルタイムにかかっているトルクを測定・表示してくれます。設定値に達すると音と光で教えてくれる機能付き。ドライブは渋1、レンジは6から30ニュートンのものを使っています。外観はこんな感じ。プラスチッキーで高級感みたいなのは全然ないっすね。サイズはこのくらい。重さはそんなにないんですけど太いです。渋1工具につけるものとしてはだいぶ大きさを感じます。電源は単4が2本。裏の蓋を開けて電池を入れます。蓋はプラスの1番2本で止まってますので、電池交換するには道具が必要。1.5V の記載がありますが、1.2V の充電池でも動きます。これで使用準備は OK。電源を入れますと3秒ほどで0とスパナマークが表示されます。このスパナマークが使えるって合図みたいですね。トルクをかければリニアに数字が表示されます。表示はピークとトレースから選べます。上段右側のボタンで切り替え。押すたびに P2P とこれトレースって書いてあるのかな。それぞれ切り替わります。モードはそのまま。ピークはトルクのピーク値を、トレースはリアルタイムにトレースした値を表示します。一般的なトルクレンチのように目標トルクを設定することも可能です。電源を入れた状態で下のプラスマイナスのボタンで目標値になるまで変更をします。単押しは細かく、長押しは早く変更できますので、数値設定の操作性は悪くないですね。目標値に設定したら10秒ほど待つと画面の数字、点滅が終わり、数字横にスパナマークが表示されます。これで使用準備は完了。トルクをかけて設定値に近づくと音とライトが点滅。設定値に達すると連続音に点灯で知らせてくれます。一般的なデジタル式のトルクレンチと同じですね。トルクの表示単位はいろいろと変更が可能です。前回電源オフ時の設定を記憶します。電池を抜いても短期間なら記憶されるっすね。半日電池外しておいても記憶はされていました。ただ便利な機能ではありますが、これ計量法的には大丈夫なのかと疑問ではあります。またメモリ機能もありまして、左のボタンを押すたび過去の履歴が50件かな表示されます。ただこれクリアする方法がわからず、というかないのかもしれません。説明書にも消去法の記載はありませんでした。使っていてリニアに数字が出るのはいいっすね。特に小さなレンジはトルクの許容範囲は狭く気を使うことが多いですから、プリセット型のトルクレンチを使うよりも安心感があります。実際にかけたトルクを確認できるのもメリットに感じています。一般的な機械式のプリセットは設定トルクになったことを教えてくれるだけで、実際にいくつトルクをかけたかは分かりません。その点これは最終的なトルクが分かりますので、しかもアナログな直読式と違いピーク値を表示する機能もあります。実際にかかったトルクを簡単に知ることができますので、これも安心感につながってるっすね。逆ネジ方向に使えるのも便利です。緩めトルクの確認に使うことができます。さて良いとこずくめなようですが、しかし普段の作業にはほとんど使っておりません。操作性があまり良くないんですよね。まず単純にでかいですから使える箇所が限定されます。ハイトはかさみますし、とても太いですからオートバイや車のエンジンルームでも引っかかることが多いですね。また液晶はバックライトがありませんので、暗いところでは使いにくく。それからインターフェースも私これ好みではなくて、トルクを設定してもセットみたいなボタンがありませんので、ただ10秒ほど何もせずに待たないといけないのがしょうもないことですが、ストレスを感じています。誤操作も多いっすね。ボタンが出っ張ったタイプなので、持ち運びの時にバッグの中でピッピピッピしょっちゅう電源入って操作されてる音が聞こえます。それだけならまだいいんすけど、これ説明書にも記載があるのですが、メモリボタンと電源ボタン同時に押すと構成する時のモードに簡単に入ることができてしまうんです。説明書にはこのモードに入った場合は何もせず電源ボタンを押して再起動しろと記載がありますが、私はこのモードに入れて何らかの操作しちゃったんですよね。
6.0 って画面に表示されてまして、何にしたかはわからないんですけど、このため信用ができなくなってしまいました。測定値はそんなに変化を感じていないんです。他のトルク管理機器と比べても同じような数字を返してきますので、大丈夫かなとも思ってるんですけど、大事な係数か何かを上書きしてしまった可能性も当然ありますので、信じきることはできないですね。もやっとしたものを感じています。この構成モードなのかな。もうちょっと移行条件を厳密にして欲しかったですね。このモード簡単に入れすぎると感じました。ボタンの間隔は1センチないですから、同時に押してしまう可能性はとても高いです。試してみると、同時押しの長押しが必要なので多少は考慮はされてまして、そうそうこのモードに入ることもないんですけど、実際私は入っちゃいましたので、もっと5秒くらい同時押しが必要でもよかったのではとやってしまった身としては思ってしまいます。作業には使ってなかったとお伝えしましたが、他のトルク管理機器の検定用にとても便利に使っていました。スペックは6ニュートンからのレンジですが、表示は0から、正確には 0.3 ニュートンが最小で、低いところから始まってくれまして、レンジ外でも結構正確だったんです。月1くらいでメインに使うトルク管理機器とこれを比較してズレがないかを確認していました。動画を作る際の実験用途にも使いやすかったんです。ドライバーでどこまでトルクかけることができるかとか、これで簡易的に試験してましたので、楽しく便利に使っていたのですが、ここまで簡単に触っちゃいけないところにアクセスができるってなると、私が悪いんですけど、もう一度買うというのはちょっとためらいはあります。もう一つどうしようかな、買おうかなってなってたんですけど、とりあえず修理を考えて、ダメ元でサービスセンターに連絡をしたら、めっちゃ感じよく丁寧な対応をいただきました。結果としては残念。構成作業は製造工場に送ることになるので、買った方が安いということではあったのですが、対応いただいた方の感じが本当に良かったんです。お値段的にも、それからストレートさん扱いという安心感に加えて素敵なカスタマーサービスがとても嬉しくて、もう一個買っちゃうだろうなとは思っています。しかし、もしこれ、直し方というか、この構成モードの操作方法、ご存知の方いらっしゃいましたら、ぜひ教えてください。お願いいたします。ストレートさんのデジタル式トルクレンチアダプター。持ち運びは必ずケースに入れて、もしくは電池を抜いた状態で行い、電源の投入は慎重に。やらかしさえしなければ良い製品だと思っています。対策として私はこの飛び出たメモリーのボタン切っちゃおうかと考えています。小さなトルクから測定してくれるのって結構少ないので、用途に合う方はぜひ使ってみていただきたいです。ご視聴ありがとうございました。当チャンネルではこんな感じに道具の紹介をしております。お時間許しましたら他の動画も覗いていってみてください。皆様には再びお会いできますことを願っております。それでは次回まで。